皆さんこんにちは、田中ひなです。今日はですね、少し早いんですけども、もう月末っていうことなので、8月のお気に入りをご紹介していこうかなと思います。よかったら最後まで動画を見ていただけると嬉しいです。それではスタート。はい、ではまずはじめに、まあ号令といったらあれですけども、いつも毎月ご紹介しているディップたちからご紹介しようと思います。ではまず一つ目がこちらですね。こちらが吉田あかりさんがプロデュースしている B アイドルというコスメブランドの、ツヤプルリップというものになります。はい、私が持っているのが、02番あざとオレンジというカラーですね。パッケージがまずこういうシンプルな感じで可愛いですよね。で、これはですね、すごくシアな感じのリップなんですよ。手に塗ったらこういう感じです。うん、本当に透け感っていう感じなんですけど、これだけで結構発色が出ます。で、あと何と言っても見て分かっていただけるかなと思うんですが、本当にツヤツヤとします。今もねちょっと重ねているんですけど、これがここをねくるくるっと回して使うタイプなんですけど、一回出してしまうと元には戻らないようになっているので、ちょっとそこはね気をつけなきゃいけないんですが、これ本当になんかリップグロスをスティックにしたみたいな感じなぐらい本当にツヤツヤってなる感じのリップなんですけども、この透け感でこのプルプルツヤツヤ感で、なんとティントというね、すごい持続性があるタイプのものなので、最近バッグの中に必ずと言っていいほど私これを入れています。で、なんかこう唇をこう保護してくれるような美容成分とかも入っているので、唇が本当に荒れにくい。私結構唇ね荒れちゃったりするんですけど、そういった時でも全然使えました。重ねれば重ねるほど色がどんどん発色していって、それもね楽しめれるので、これ単品で使うことももちろんありますし、私は結構なんかマット系のリップを最近使うことが多かったりもしてたので、その上にこれを重ねたりしていました。カラーもね結構いろいろあって、色がつかないタイプとかもあるみたいなので、なんかそうやってねいろいろ使い分けたりするのもいいのかなと思います。はい、そして続いてがこちらです。ムーのリッププラスチーククリームティントというものなんですが、2層になっているタイプのねものです。リップがすごい大好きな友達がいて、その子に紹介してもらったものです。リップの発色だとこれね、こう2層になってるんですけど、色がすごい絶妙で可愛い。このね赤とオレンジが程よく混ざってて、こういう感じの、はい、発色です。ムースっぽい感じの質感で、全然こうパサつくってことがこれもないですね。で、私はなんかリップに最初使ってたんですけど、これをなんかチークに使うのがすごい最近自分の中でブームというか来ているので、なんかリップでも使うこともあるんですけど、最近は結構チークで使ってます。ちょっと使ってみますかね、これに。なんかチークの時はなんか唇はそのまま塗ってるんですけど、手に一回ポンポンって出して、指に取ってで、こんな感じでつけてます。伝わるかな。ちょっとねこうじわっとした感じになってすごい可愛いんですよ。で、これね落ちないです。ほっぺたとかチークとしてこうやって使ってても。どうですか、ちょっとほんのりつけてみたんですけど、こんな感じです。私結構パウダーっていうよりクリームチークを使うことが多いんですよね。で、その中でもこれはなんか程よく私の肌にも馴染んでくれましたし、落ちにくかったのですごい良かったです。なのでリップにも使えてチークにも使えるっていう万能なので、小さいバッグの時はあんまりお化粧ポーチはバンと持っていかないので、そういう時はねこれを1個持っていけばチークにもリップにも使えてすごい便利なので、これも結構おすすめです。そして続いて、もうこれはねやっとやっとずっと欲しくって購入したアイテムなんですが、こちらです。はい、トムフォードのリップです。名前がリップラッカーリクイッドティントというものですね。ラビアンルージュというもので、06番っていうカラーを購入しました。ちょっとオレンジ味のあるカラーです。ね、もうこれすごいお値段するんですよ。で、ずっとね指原莉乃さんがすごいおすすめをしていらっしゃって気になってた
リップティントになります。まあ、お値段するからね悩んでたんですけど、ずっとねお店を通るたびに毎回毎回こう手に取って色を見てわーって悩んでたので、もうずっと欲しかったので、やっとそうですね最近ゲットしました。本当にいい。これは今日もね、これをまず下に塗って、ちょっとこれをねツヤンとさせたかったので重ねてはいるんですけども、これ1個で本当に発色が出ます。こういう感じのねタイプで手に出すとこんな感じ。すごくないですかこの発色。めっちゃ明るい。ちょっとやばい、もったいないくらい手に出してしまった。この2つのやつよりも結構赤みというかピンクみが強い感じの色合いだと思います。香りがバニラの香りがして、それもすごい癒されますね。で、名前の通りティントなのですごい持続性があります。保湿力もあってかなり万能。なんか本当にその指原莉乃さんが推してただけあるなって思いました。ちょっとこの上に少し重ねてみますね。わかるかなこの辺とか。すごくないですかこの発色。で、まあこれを少し薄付きにしたければ、ちょっと量をね少しだけ内側に塗ってトントントンって指だったり唇でこうなじませたりすれば、そういう風な発色のね仕方とかにもできるんですよね。ほらちょっと今ティッシュで取ったんですけど、こんな感じ残るんですよ指に。最近はこれを先に塗って、で最初はこういうプルプルツヤツヤとした感じは出るんですけど、やっぱり長時間経つと少しだけちょっとかさつくというか、ツヤツヤ感がなくなるので、ちょっと欲しいなって思った時はこれを重ねたりっていう感じで使います。お値段するんですけど、それだけの価値があるなって思いました。これはねちょっとお値段するけどリピ買いしたいなって思えてるぐらい本当に気に入っています。では続いてですね、こちらですね、ミー&ハーミルキーグロスジェルというものなんですが、ヘアスタイリング剤になります。プラザで1000円ぐらいで購入しました。なんかアットコスメとかでも1位の商品です。髪の毛を巻いた後にヘア剤を基本的に私はつけるんですけど、その時に今まではプロダクトとか N ドットオイル系を使ってたんですね。でもどっか旅行に行った時とかするとその2つを持っていかなきゃいけなくなっちゃうんですよ。結構荷物になるんですね。でそういった時になんかこう簡単に濡れ髪ができていい感じのこの質感が出せるものはないかなって探してた時にこれを見つけて実際に使ってみたらすごく良かったです。もう使い方はすごい簡単ですね。髪を巻いた後にこれチューブタイプなのでピッと、どのくらいかな、私は結構髪の量が少なくって猫っ毛なのでそんなにいっぱいは使わないんですけど、パール大粒一つぐらいかなをちょっと出して手になじませて、毛先中心内側からこうつけます。で残ったのをちょっとこう髪全体にっていう感じでつけてるんですけども、香りがまずこれすごいいんですよ。フローラルの香りがするので、なんか香りがねやっぱそういうヘア剤って独特のものがあったりとかもするので、それがちょっと苦手だなって思う方とかにも結構万人受けする香りだと思うのでいいのかなと思います。使い方によったらそういうね髪を巻いた時に濡れ髪っぽくしてもいいですし、私の妹もこれ一緒に使っていて、妹は結構髪の毛まとめることが多いんですね。お団子にこうオールバックにしてまとめたりとか、そういう時にも結構こうまとめる感じでペタッとする用としても使っています。そしてじゃあ続いてですね、こちらです。はい、これは何かと言いますとミニフォトプリンターです。キャノンのこのやつ、ちょっと読み方が分かんないんですけど、インスピックって読むのかな、こんなやつ。このミニフォトプリンターって一体何なのかって言いますと、まあ名前の通りプリンターです。サイズ感がねすごい小さいんですよ。これ私 iPhone 8 Plus 使ってるんですけども、もうこんな感じ、サイズ感が本当にちっちゃいですよね。幅もね全然なくてすごいコンパクトのプリンターなんですけども、使い方はですね、これに専用の用紙を入れます。こうカチッと外したらここにね専用の用紙が入ってるんですけども、インクとかも必要ないすごいプリンターで、まあ、例えばちょっとやってみると、まずね専用のアプリを取って、Bluetooth でつなげます。何か好きな写真を例えば選びます。こちらのこの写真をコピーしようと思って選択をして、出てきた。
これ、ね、音が聞こえると思うんですけど、結構早くないですか？40秒かかんないぐらいで写真が出てくるんですけど、はい、こんな感じ。すごくないですか？こんな感じで、チェキくらいのサイズのものが印刷できます。で、これが、もともとこの用紙がシールになっているんですね。専用の用紙が。なので、これをコピーって剥がして、私はスケジュール帳だったりとか、ちょっと、まあ、日記というか、思ったこととかを書くようなノートがあるんですけど、これにこう言葉書いたりとか、まあ、それにちょっと、シールとかこういうと自分が撮った写真とかをペタって貼り付けたいなっていうことで、このフォトプリンターを最近ゲットしました。すごくいいです。これ本当に思い出作りにもいいですし、お友達の誕生日の時とかにね、何かプレゼントしたり色紙とか作ったりとかする時にも、こういう風に写真を印刷して貼り付けたりとかすることもできるので、かなり気に入ってます。充電式で、しかも本当にインクいらないっていうのがいい。まあ色はやっぱりね、このちょっと繊細な部分まではできないかもしれないんですけど、全然私はそれで十分なので、かなり気に入っているミニフォトプリンターです。ちょっとまたなんかどんな感じでこのノートとかを書いているのかとか、スケジュールの帳の質問とかもいただいているので、また別の動画でねご紹介しようかなと思ってます。そして続いてがこちらです。はい、インナーなんですけど、今私もこの黒のやつを着ています。こちらはですね、 GU で購入したインナーになります。購入品でも紹介しました。よく動画の質問とかで、こういう V ネックの感じのトップスだったりとか、キャミソール、私結構キャミソールのトップスとか着るんですけど、そういう時のインナーで何を着ていますかって質問をいただいていて、まずはベアトップですね。こう肩紐がないタイプの下着をつけて、その上にこのキャミソールを私は最近着ています。すごいフィット感があるのと、ここ肩紐が調節できるんですね。そうだから、やっぱ胸元とかが結構広がっちゃったりとか、肩紐が伸びてきてしまって、ここがね安定しないっていうのとかあると思うんですけど、それがこれないのですごい使えるインナーだと思います。これ結構生地もしっかりしていて、まあこういうインナーとして私着ることも多いんですけど、例えば半袖のジャケットの下に普通にこれを1枚着たりとかすることもあります。でも本当に多分これは1年中使えるじゃないですか、こういうキャミソールとかって。だからなんかたくさん買っておきたいなって思っています。吸水速乾性とかもあるので、夏場とかいいですよね。そして最後がこちらです。私の最近のお気に入りのバッグです。ハーファーで購入したもので、What's in my bag の動画でもね、ご紹介させていただいたものです。この黒のシンプルなやつ。で、このショルダーの部分がまたこう変わってて、すごいお気に入りです。サイズはね、結構小さめなんですけども、割と荷物が入ります。量はね、ちょっとまたその What's in my bag の方でどのぐらい入るのかって見ていただけたらいいかなと思うんですけど、中にね、ポケットとかもこうついてるので、そこにリップを入れて、あとは財布、カードケース、車の鍵、ハンカチ、日焼け止め、とちっちゃいサイズの香水ですかね、を入れて持ち歩いたりしています。すごい合わせがしやすくって、結構コロコロバッグ変えちゃう人なんですけど、割と最近はもうこればっかり使ってました。万能に使えるので。はい。ちょっとまたね、コーディネートどんな服に合わせてるのかとかっていうのをインスタグラムとかですね、を見ていただけるといいかなと思います。はい、こんな感じで、私の8月のお気に入りをご紹介させていただきました。毎月お気に入り紹介やらさせていただいてるんですけど、本当にどんどんありますね。その月に結構使っちゃうものとか、リップとか特にやっぱ私変わるなと思います。コメントとかでも結構私こういうの最近おすすめですよとか教えてくださるので、なんかそういう情報とかも見て、お店とかに行ってね、あ、これコメントで言ってたアイテムだとか思って、私も結構買い物をしたりしているので、はい。またぜひ皆さんのおすすめだったりお気に入りのアイテムとか教えていただけると嬉しいです。はい、ではまた来月のお気に入りもご紹介しようと思います。最後まで動画を見ていただきありがとうございました。もしよかったら高評価ボタン、そしてチャンネル登録していただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。